日の動画は今一度皆様と釘先のバラについて考えたい。本日撮影してるのが8月6日ということで、本日呪術廻戦公式がこんなポストをしました。呪術廻戦スペシャル PV 公開、釘先のバラの誕生日、8月7日0時からプレミア公開ということで、人の心とかないんか。はい、これは公式から読者への嫌がらせでしょうか。というのも、こちらの最新265話で釘崎野原が退場していった個人の皆様と一緒に並んでいると。板取和介、吉野純平、七海、釘崎、長宗、五条ということで、板取にとって大切な人物たち、かっこ個人が描かれていったと。板取くん、この話の中でも言ってますが、今まではね、自分の役割を理解して、それを全うして死ぬことが正しい死だと思っていたけれども、この人たちを通じて、その考え方がちょっと変わりまして、役割とか何だっていいし、自分の人生が誰かと繋がらなくて何も残らなかったとしても、その人を形作る思い出よりも小さな記憶のかけらがどこかを漂っているだけで、人の命に価値はあるんだよということで、かなりいいセリフを言ってるんですけれども、ただここの人たちもう死んでしまっているよね。その中に野原もいるということで、さすがにここから釘崎が復活することはないんじゃないかと言われております。正直ね、このような書かれ方をされてしまったら、もう再登場復活は厳しいんじゃないかと僕も思いました。そんなタイミングで公式が、明日呪術廻戦野原の誕生日公式 PV 公開、人の心とかないんかですよね。今回の265話が公開される前に、こちらの動画で僕は皆様に、釘崎野原は復活すると思いますか、それとも完全退場したと思いますか、これをコメント欄で軽いアンケートを取りました。その結果がこちらということで、釘崎野原がもう完全退場だと思う人の方が、再登場すると思う人よりも2倍以上差をつけてました。ということで、呪術廻戦読者並びに僕のチャンネルを見てくださってる方は、釘崎野原がもう出てこないと思ってる方が多いと。ただこのアンケートを取ったのが、先ほどもお伝えしたように265話が公開される前のお話になりますので、265話で個人の中にね、釘崎野原もさらに描かれてしまったということで、より釘崎野原の復活はないんじゃないかの方向に触れている。ただね、この個人の見開きの中でも気になることがありまして、それが釘崎野原にだけ光が当たっている。こちらコメントでもいただいておりましたが、野原ちゃんだけ影トーンが丁寧に描かれてる。影があるイコール肉体があるイコール実は生きてる説を私は最終回を見るまで諦めませんと。はい、そうなんですよね。この板取和介、吉野純平、七海、釘崎、長宗、五条を見ると、野原以外のメンバーには特に影はなく、野原ちゃんだけはピース、影ができていたり、野原だけ日向なんですよね。これちょっと意味深ですよね。これ諦めるのはまだ早いかもしれないと。もちろんここに描かれてるイコール野原は死亡している、これは確定しております。考察界隈ではもうおなじみの釘崎野原は死んでいるというのは、芥見先生が万堂小林の赤に出演された時にも明言されていますし、死亡は確定している、これは間違いありません。ただ僕たち考察界隈が言ってるのは、その一回死んでしまってるんだけれども、そこから野原が復活するかどうか、ここをみんなあれこれ言ってると。なので死亡確定はもちろんしてるんですけれども、その後ですよね、ここが一体どっちなのということ。ということで、今一度釘崎野原の死亡からの流れを振り返りますと、野原ちゃんはこちらの15巻で顔面が吹っ飛び死亡してしまいました。流れ的には14巻の最後、本物真人と偽物真人が入れ替わって、その入れ替わったことを釘崎は死角になって気づかなかった。本物真人に顔面をタッチされて、そこで過去の幼少期の回想、これを思い出しまして、安味橋で言っていた自分の人生の席、そこに仲間たちが座っていた、悪くなかったというふうに言って、顔面がパーン吹き飛びまして、多くの読者にトラウマを与えました。これ顔面が吹っ飛んだ時ね、目玉も思いっきり吹っ飛んでますし、アニメ化された時にもだいぶ悪意のあるアングルでね、徐々に引いてく、野原の死体を経由してみたいな、目玉もちゃんと転がってますよみたいな、人の心とかナインカ演出で読者を地獄に叩き落としました。板取くんはその前の長宗戦の敗北、宿儺による大量
殺人、七海健人の死、そして目の前で野原が吹き飛ばされるということで、虎杖君の心はポッキリ折れてしまった。これ芥見先生、萬堂小林の中でも言ってましたが、虎杖君にとって必要な試練というか、今まで虎杖君映画鑑賞の修行はしてましたけれども、それをしただけでポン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 勝ち進んでしまうとどうも納得できない部分があると。なので一度ここで虎杖君の心をへし折って立ち上がらせるというか、それをする必要があるということで、ここまで主人公にね絶望を与えていったと。はい、ナナミンここで死にましたけれども、本当は幼魚と酒鉢でナナミンは死ぬかもう戦えないぐらいの欠損、これをする予定でしたけれども、ナナミンが書いてる時にキャラクターが脚本を超えてきて、芥見先生の想定と違う動きをねしたそうで、そこからナナミンは幼魚と酒鉢では死なず渋谷事変まで伸ばされたと。ナナミンはちょっと特殊なルートだったんですが、野原に関して今開催されている呪術廻戦展でもちょっと触れられてまして、まあざっくり簡単にお伝えすると、ナナミンの退場と同じくここで野原の退場は決めていたみたいなニュアンスのことが言われてました。ということで、萬堂小林の中でも芥見先生言ってましたけれども、これによって野原は死んでしまった。ただ僕たちが期待してしまったのはその後、それがここで登場しました新キャラクター新田新くん。この新田くんの術式、これが施されたキャラクターっていうのは、今まで受けた傷がこれ以上悪化しない、反転術式のように回復というか治ったわけではないんだけれども、出血も止まり痛みも和らぐ、でも今ある傷だけ、これを施されてもまたダメージを食らってしまった場合はそれは対象外ですよと。ということで、新田新くんの術式は施されると現状維持のような状態に留められるということで、野原ちゃんもそれが施された。なので芥見先生も死にたてほやほやの状態で新田新くんの術式が施されているというふうに言っていました。なので読者は野原の復活タイミングがあるんじゃないかと言ってました。そこから早数年、はい、野原ちゃんはいつ出るんだいつ出るんだいつ出るんだとずっと言ってきました、死滅回遊ぐらいから。ただ現状、釘崎野原は全く出てくる気配はなく、と思っていたら、この265話で個人の中に釘崎野原も描かれていたわけです。まあ芥見先生が面白ければキャラクターを殺しても構わないスタンスなのは読者も重々承知なんですけれども、ただそこまでなんか含みを持たせた言い方をした理由は何なんでしょうと。僕たち読者がわずかながらの希望を持ってしまうのはそういった部分。この時の虎杖君を見てもね、まあ確かに釘崎野原が死んでしまったというよりも、まだ生き返る可能性あるよ、この方が頑張れると言いますか、まだ諦めないみたいな表情もしてますので、虎杖君も僕たち読者も同じような気持ちにさせるためかもしれないよね。ただその後だよね、まあ、渋谷事変が終わって死滅回遊までの間、乙骨君と虎杖が戦った時に、乙骨君がごめん虎杖君ということで一回殺して爆速反転術式で再生させた時、虎杖は気を失っていたんですが、そこから目を覚ました時、そこで伏黒も現れました。その時にね、虎杖君はごめん伏黒、やっぱ今聞くわ、釘崎はどうなったと伏黒に問いかけました。すると伏黒君は何も言葉にはしてないんだけれども、伏せ目がちになるというか、まあ、ちょっと暗い表情しまして、それを見た虎杖君は伏黒の表情からそれを察して、そうか、わかった、わかったと、釘崎が、まあ、死んでしまったんだっていうことを察してました。この時にここで希望を捨てきれない僕たち読者は、伏黒くんがあえて虎杖くんに言ってないんじゃないかだったり、虎杖が一回ね少年院で死んだ時に、その後交流会前にサプライズでおっぱっぴ現れました、これもありましたので、同じように釘崎も自分の死を黙っていて、後々おっぱっぴじゃないけれどもサプライズ登場するんじゃないか、ヒロイン枠の野原があそこで退場しなくない、さすがにと。しかも新田くんの術式施されてるっていうプラスアルファ付き、さすがに退場ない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 って言ってました。ただあまりにも時間が経ちすぎて、あれこれ本当に野原って退場したんじゃね、もう出てこないんじゃね、そして今ということで、半ば僕たち読者も諦めかけていた。そんな中、今回の265話、個人たちの中に釘崎野原が描かれてしまって、あやっぱり野原ちゃんじゃ復活しないんじゃん、こうなったんだけれども、ただよく見ると野原だけ光が当たってますよと。これまだ希望はあるかもしれないと。ということで皆様と今一度考えたいと。もしね、釘崎野原が復活するとしたら、まあ、やっぱり伏黒奪還関係だとか、虎杖くんの今の領域展開、当てた技ってのもおそらく魂関連でもあると思いますので、同じような魂関連の技を持ってる釘崎がこの後関わってくる、もし復活してくれるならそのあたりに関わってきそうと。ただ芥見先生は以前のジャンプフェスタで、一人だけ死ぬか一人以外
回全員死ぬかっていうこともおっしゃっております。今のところ釘崎野原五条が死んでいるということで、それ通り考えるならば板取石黒のどちらかも死ぬことになる。もちろんこの発言っていうのはだいぶ初期の方の発言になるので、そこから変わったりしているかもしれませんが、ゼロの後書きでもあったように呪術回戦の最終回はすでに決まっています。大枠は決まってるということなので、もし本当に野原が復活しないとなると板取伏黒のどちらかも死ぬことになってしまう。これを阻止するためにも釘崎野原が復活してくれたら一番平和なエンドが迎えられそうと、そんな流れになってるわけでございます。皆様はこれを見て改めて釘崎野原復活すると思いますか、それとももう完全退場だと思いますか。ぜひ皆様の意見や感想も下のコメント欄で教えてください。あの書かれ方で復活しない漫画ってあるんだとびっくりした方は高評価コメント、そして僕の動画投稿のモチベーションが上がるチャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いいたします。考察最高では。